栃木県宇都宮市にあるリサイクルショップ、オトワリバース&リバイバルワークショップです。宇都宮で一番おしゃれなリサイクルショップです。今回、ご紹介する商品は電子レンジになります。メーカーの方がエレクトロラックスの2015年製のレンジになります。はい、手入れ終わりまして、中抜群に綺麗です。お値段の方もお安く設定させていただいておりますので、電子レンジをお探しの方、ぜひ一度オトワまで、ご来店いただき、実物を見てはいかがでしょうか。よろしくお願いいたします。